皆さんこんにちは。 HJ 文庫編集会議室 HJ 文庫15周年応援隊長特別編集部員の青木山です。はい、編集部員の豊田萌です。よろしくお願いします。お願いします。グッドボタンとチャンネル登録よろしくお願いします。え、終わった？締めないでいただいて。あれ締めた今。最初に言っちゃいけないルールないからそうかもしれんかもしれないですけど、締める感はね。あ、ダメだ。二人が回してくれると思ってボケに回ってるわ俺。もうダメ。もう次からはゆうまさんも。俺がさっきのその一本目に撮ったその最初のお世話の PV を見ようがさ、もう収録がさ45分くらいないよあんまりこの収録押すこと。でその映像を見ながらボケるでフリップを使ってボケる、だからもうそっちの脳になっちゃう。でももう今回はもう大回ししてもらって、もうオッケーオッケー、まくるときは私はもう台本すらめくんないからチャレルが頑張った。もうさっき頑張ったから前回の頑張ったから。はい、寂しくもよろしくね。よろしくお願いします。お願いします。いやけどね、青木さんとるさんね、この番組って結構そのお二人のトークスキルとかラジオスキル的なものを使ってね、すごい回していただいてると思うんですよ。村回しだ、村回し。そんなことね。あー、しっかり回るけど。まあ確かにそのボン100のタレントだったら乗り切れないようなざっくりした企画をやってるよ俺たちが。だって今日台本に1ページ白紙やってそう、この回の台本は3ページしかない。4枚やったんだけど1枚白紙だったから。でこれから今3ページしかない台本の回をやります。すごいことしてるから、ね、やります。しかもその1ページ目の後半も白紙で、白紙でペラペラの企画やります。見せていくっていうね。任しとけ任しとけ。だけどお二人ってラジオって結構子供の時から聞いてましたか？あ、昔からというか。僕は割と小学校ぐらいの頃から聞いてます。あ、そうですか。あのね、当時ね、はい、月刊少年ガンガンっていうのを読んでて。あ、ガンガン、はいはい。もう大丈夫前提で話するんですけど、はい、その中にその、ラジオガンガンっていうのがやってるよって書いてあって、はいはいはい、で、はい、なんかこの、うんうん、僕の好きな漫画について喋ってる番組があるんだと思って聞き始めたラジオガンガン、尾形健一さんと、草地文江さんがやってた番組を聞いたのが俺のアニラジ人生の始まり。そっからもうだから30年近く文化放送っぽいこっちは。あ、本当にじゃあ文化放送っ子だったんだ。まあリスナーとしては今 TBS ラジオが一番聞いてるから。そうだよね、そうだよね。文化放送は今いっぱい出てる。で、そう、ゆうまさんといえばですか。そうだからラジオ歴長いですよ僕は。だから聞き手としても本当だ。でも私聞き手で言うと割とここ最近です。割となんか聞いてるイメージありますね最近ね。うん、最近はすごいいろんなラジオを聞くようになったけど、うんうん、昔はもうテレビっ子ですよ、うん、そうっすか。こっちとらテレビっ子ですよ。お、何好きでしたテレビ。いや、だから今は本当にめちゃイケをもう一回見始めてるから。ちょっと待ってくれ。今はもう本当にめちゃイケを見始めてるからは何、どういうこと。いや、だから久々に芸を言ったら、あのモームスのおかじょシリーズ、モームスの修学旅行とか大学祭とか学力テストのシリーズ、ほら行こうぜ修学旅行行こうぜのやつがあったから、もう嬉しくて借りちゃって。確かに子供時代に見てた青春のやつですもんね。そう、うんうん、で今ほんとバラエティー見えてるわ。ちょっとだから豊田さんは今ラジオ見えてないんだけど。そう、今もうバラエティー見えている、めちゃイケ見えてるってことですね。めちゃイケとワンナイ見えている。ワンナイもね、とどろき見えているから、とどろき見えてるから本当に。いや、ということでね、今日はねお二人のラジオスキル、ぜひ、存分に見せていただければと思います。ちょっと、うん、ゴリエ見えてる人にラジオできるかどうかわかんない。ゴリナイやっていこう。行きますよ、はい、コミックファイヤーでテーマトークのコーナー。イエーイ。はい、ガナリだけ俺でコーナー説明村上氏だね。そうですね、はい、こちらからですね、ガナリさん、ごめんなさいね。はい、やってきました、はい、こちらがですね、そちらの箱の中にですね、コミックファイヤーから出版されている新刊のキーワードが入っているものが、はいはい、紙が入ってます。それを引いていただきまして、内容をですね簡単にご紹介をいただきまして、その新刊に関するテーマでトークをしていただければと思います。なるほど。なんか前に2人で聞いてやるやつはやったんです、はい、そうですね、うん、それと一緒、一緒の感じです、はい、新企画みたいなテンションできたけど。いやいやいや、今回コミックファイヤーになってるんで新企画ですよ、うん、だってよくわかんないんだけど、まだ俺時系列的に確認できてないんだけど、はい、やったんだよね俺がいない間。あ、そうですね、やりました。あのやりまして、どうした顔変わったけど。何地雷踏んだ今俺。何私一人会でガチフリートークをアドリブでやらされたのに、村上さん全部
ネタ用意してきたの事前に一応流れをね企画意図がよくわかんないんだけど、そのフリートークを村上もするっていう回だった。流れを説明するとそのとは村上の滑らない話の回があったの事前にお題して、事前に考えてきてるやつはそれは反則じゃない、卑怯者、卑怯者二納税者そんなことない、納税をしてる三大義務を果たして人間として、ね、そうそんなことあったの、で、まあ、ちょっとそれ確かにずるいなって言われたんです、うん、まあ、これちょっとオンエアになってるやつなんでね、それも見ていただければと思うんですけど、なんで今回僕も喋るかもしれないんで、僕じゃないスタッフがお題を考えてます。だからもうみんな、はい、もうフェア、あ、もう完全に今もう本当にイーブンの状態、そうイーブンで、僕も中身知りません。え、その場合だから誰も用意してないってことはこれからしっかり滑るかもしれない。どうなるかはもう分かんないけど、いけるっしょ。前向きだな。あと豊田さんは村上氏に厳しいな。育てようとしてる。育てようとしてる。育てになろうとしてる。最近鬼滅見たから。最近鬼滅見た？最近今鬼滅にめっちゃハマってるから。よくこの1年半逆にアニメ声優業界に乗り切ってきたな。何回もなったでしょその話。ふわっとふわっと乗っかってきたけど。あ、水のね。そう、ああ全集中ね。言ってきたけどめっちゃおもろい。だから今私育てになる。育てになる。オッケーオッケーオッケー。じゃあ基本的には村上氏が後の次世代のね。そう、次世代の育っていきたいと思います。柱になれ。ホビージャパンの柱になれ。別のジャンプ漫画。終わります。急に声が大きいあゆさんにということで、ね、僕もちょっとあの思いついたら、うん、はいはいっつってガンガンいきますんで、思いついた人が挙手制なんだこれ、はい、なるほどね、過酷なことを挙手制です。 OK、 じゃあやっていこうか。お願いします。トヨタさんにテーマ引いてもらいましょう、はい、お願いします。じゃあ最初のテーマはこちら、うん、追放された落ちこぼれ辺境で生き抜いてスランクタイマシになり上がる。おうおうおう、なるほど。キャッチ、追放された劣等生の少年が異端のスキルで無双する学園無双ファンタジーで、トークテーマは自分の S ランクスキル、まあ、あの自分は自慢できることということで、トークテーマはこれには自信あり、自分の S ランクスキルでお願いします。作品的にはあれよね、いわゆる一つのその元いたグループの中では認められなくてお前なんかいらないってクビになるんだけど、実はそいつがとんでもないことをやっていたっていう、めちゃめちゃすごいタイマシだった、追放物的なやつ、はい、あ、システム系の会社でよくあるらしい。あ、なるほどね、あれリアルである話なんだ。なんかあいつその他の社員ともあんま喋んないし、うん、まあまあまあやめても問題ないかなと思ったら、そいつしか分かんないシステムあったりとか平気であるらしいから。それで誰もその後サイト更新できないみたいな、うちの会社のサイト更新できないんですよね、システムの人やめちゃって、あいつがやってたんだっていうのが、あいつのおかげだあるらしいよ。現実世界でもね、あるすごいリアルだな。で我々はその自分が持ってる特技の話、Sランクスキル、はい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 、おー、はいはいはい、初手行こう、初手で楽しようとしてない、軽めのやつを行動してない。いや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 、いや自信があるから。これ一個確認なんだけど、このルールって、うん、この一つのテーマで全員一回やるのこれは。だから、まあ、なければいいですよ。だから S ランクスキルがないんだったらしょうがないじゃん、喋れないんだったらないんだもん、 S ランクスキルが。村上氏と僕はないです。いやちょっと意外な追い込みですよねこれね。私だけがやるのじゃこのテーマって。いや煽ったけど、これね、ごめん、一回ちょっとね、あの聞いてみましょうよ、聞いてみましょうか、聞いてみて、うん、そのハードルが高いじゃないですか、うん、S ランクスキルって言われたら、うんうんうん、でそのお話を聞いてみて言えそうなことあったら、村上氏と僕ってさ今のところ特に特技がないじゃない、はい、この後無理にひねり出すかどうかっすよね。いや一緒にすんな一緒にすんなみたいな目してたから大丈夫そう。村上さんそんなことないです。いやむしろね、やってみよう、やってみよう、やってみましょう、聞いてみて、聞いてみて、 S ランク好きでしょ、はい、愛嬌。なるほど今日 100% なんかさ俺なんかイメージ的にはこれなんかそのテーマトークって聞いてるから、うん、そっから始まるワンエピソードだと思ってるね。いや今日で今
終わった、はい、これ一問一答スタイルじゃないあの、ね、質問15のコーナーじゃねえの違うんだ何々はのやつじゃないんだ、うん、あそっか俺その系の一問一答で言うと、うん、俺ね肘から水が出る超能力じゃん超能力じゃんどういうそれ能力じゃん俺なんつったらいいのか夏が違う汗とも違うんだけど、まあ、全然体に汗かいてないみたいな6月とか、まあ、少し暖かくなり始めるぐらいのタイミングで、うん、肘って割と乾燥してるじゃない、うん、それをあのつまんでこうやって揉んでるとあの徐々にじわーって水が出てくるちょっと待って自分のスキルそれでいいのえそれいやでもでも考えてみあの水を発生させるんだよでもあの何の役にも立たなくて砂漠のさもう雨の降らない街にさ俺がやってきてさそのさこの神だ痩せ細ったさ村民たちにさ並ばせて肘をこうやって水を分け与えることができる俺すごい指先とか乾燥してるから普段ビニール袋を分けたりとかが難しいんだけど あやっべ手乾燥してるわと思ったらしばらく肘触んだよそうするとじわーって水が、でも私考えたことがなかっただけでは多分私もできるかもしれないちょっとみんなで触ってみようこいつできるかもしれない全然出ないですよえ出てきたよ私待ってガチで出てきたあーじゃあ選ばれし者だ首の後ろに同じほくろを持ち肘から水を出す者たち同じ一族だわ多分うちら先祖一緒そう生き分かれてるけど実は生き分かれてるわ同じかもしれない待って本当に出てきた我々はだから肘水族の末裔なのでこれがもう S ランク淘汰されろそんなそんなうちはだからティーカさんは S ランクスキルが愛嬌と肘水すごいの持ってたじゃん俺肘水とMC 絶対に MC の方が立ってある絶対に最初に呼ぶものじゃない俺今まではメディアで言ってこなかったから仕事来なかっただけでもうひじ水仕事待って私も上司言ってるからアメトークのひじ水芸人の会に2人しかいない僕たちはひじ水芸人です視聴率終わる視聴率終わる村上氏出なかったえ村上氏出なかった僕全然出ないっすよマジかカッサカサもう俺指びしょびしょだぞえしばらくやってでも私はキモえキモ待ってこれでもシンプルにキモよあんまり言いたくないもん人に私肘から水出るんです全然アイデンティティじゃない全然嫌だ私それは入れたくないこの自分の S ランクスキルに愛嬌一本でいくわ私肘水いらない入れないせっかくついたパッシブスキルなのにいらないいらん、そのパンチもいらんああ思ったより面白かった動画見てる人もねぜひちょっとあのやっていただいてだからこの見てるさ何人かがさみんな同じようにコメント欄に報告お願いします肘水派か出ない派か同じ末裔かどうか知りたいもんねいいかもこれ面白かったいいですかねこれね、もう広げない方がいいと思ういきますいきます次のテーマどうやって肘水につなげよう続いて研究棟の真夜中ご飯価値理系上二人のお夜食グルメ、うん、テーマ真夜中、まあ、やめた方がいいなと分かっていても夜中にたくさん食べてしまう魅力的なお夜食ありますよね、ちなみに研究棟の真夜中ご飯にも飲んだ後に最高なおかゆ with 梅干しや、うん、研究棟ならではの液地アイスクリームなど、液体窒素みたいなことかな、ね魅力的なご飯が目白押しということで夜食以外にもいろいろあるかと思いますので真夜中がトークテーマですはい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 。お夜食グルメいいっすねいいわねこの本ちょっと読んでみたいなそのさそもそも僕はその飯というものに対して食いたい時に食いたいものを食いたいだけ食うって決めてるそうそうそう海賊の生き方神たちがもうどう思っても関係ないでやっぱ深夜って一番暴れたくなるじゃんいやそれはそうあれ不思議よねなんかね人間が健康的に生きるためには本能に逆らわなくちゃいけないっていう確かにそうそうだ基本的に俺深夜とか、まあ、明け方とか、うん、あのね、はいはいはい、杉並区に有名なね、あのね太郎軒っていう24時間営業のラーメン屋があるんだへー知らない深
夜3時とか4時とかでもやってっから、そのチャリで行って、ラーメンとカレーのセットがある、高額かい、すごいの。これをね、どっちも主役よまあだからタイガー&バニーみたいなことだよ。タイバニーだラーメン&カレーだよ響きもなんかちょっと似てるかも。確かに似てる。ラーメンとカレーの肩とかにそのスポンサーの名前ついてタイバニーや、タイバニーじゃん。あれやっぱね、なんかね、その背徳感も含めてなんだけど、あ、でも背徳感は絶対にある。しかもだから夜で、しかも誰も基本でももう本当にその車もあんまり走ってなくて、うん、でも俺と同じように深夜にカレーとラーメンを食いに来たやつが隣で立って食ってるの。マブマブよ、それはマブだわ。 LINE も知らないし一言も交わせないけど、うん、もう俺とお前は友達って思うし、そう、いつ行ったわ、それは。で、切って伊豆行きましたそれはいつ行ったわその買いまさぎでいかがわしいんだよな、伊豆は。なんか例えとして一番そういう風になんかこう、そのインモ飯って俺呼んでんだけど、ほうほう、そのインモラル飯。あ、インモラル飯、ね、だからまあ好きだね、基本的にそういうのがね。確かに。でもこれ真夜中がトークテーマだもんね。違うって言われた真夜中に食う飯がうまいって話ですね。青木さんの納品今違いますよねいや、なんかストレートできた。ハイバリのくだり楽しかったんじゃん楽しかったどっちも違う。夜食、夜食抜き真夜中だけでやっていい。真夜中だけでいいですか。わー、真夜中来ちゃった。真夜中といえばですね、ちょっとあの思い出がありまして、誰よりも滑らない話の喋り方する。ちゃんと入り口から思い出があります。こっちは愛嬌とかさ、太郎拳みたいな、そのジャブから入ってなんとなくやって広げてんの。ちゃんと聞く、ちゃんと聞く。僕はあの大学の時です、寮で住んでたんですよ。その学生寮、なんかこうあのなんか大学がやってる寮じゃなくて民間の寮みたいなとこ住んでて、その男性も女性もいて、基本的にはうちの学生がみんな住んでるよみたいな、そういう感じのところに住んでたんですけど。あのなんかなんとなくイメージあると思うんですけど、飲ましてくる先輩とかがいて、あ、はいはいはい、学生だね、なんかね。そうなんですよね。で、あの本当あの毎日毎夜朝までそのロビーがあるんですけど、ロビーで飲んでる先輩ってのがいてですね、それすっごいいい人なんですよ。青春だろな。あのめちゃくちゃもう面倒見もいいし優しくしてくれるんですよね。その飯とか一緒に食べに行ってお金払ったことないみたいな、いい先輩、絶対おごってくれるみたいな感じの人なんですけど、その飲んでる時に通りがかかると村上飲もうやって言うてくるんですね。百発百中で来るんだ。そうなんですよ。で、あの、その、寮がですね、作り的に、大きい玄関があって民宿みたいな感じで、下駄箱があって、スリッパに履き替えて、各部屋にこう、上がっていくよ、みたいな感じなんですけど、その人に会っちゃうと、一元に行けないわけですよ。でも朝5時まで飲んで一元行けるのも不可能、不可能じゃないですか。それはもう、なんというか、睡眠時間を墓地に送って召喚してるわけだからね。その楽しい時間を。いや、あの、カードゲームあの。もちろんいい人なんで、飲み代とか全部おごってくれるし、つまみとか、ね、追加で買いに行くとかならちょっと多めにお金出してくれたりするんです。学業がサクリファイスになるだけだから、ね、その人と会ってしまうと一年いけないじゃないですか、うん、僕ら1年生の時にどうしようみたいな、いやかといって断るのもちょっとなみたいな感じになって、ね、まあ、ちょっと夜中はね通りかからないようにしようみたいなしてたんですよ。なんですけど、トイレとか行きたいじゃないですか。で、その、トイレ行きたいんですけど、トイレ行くには、あの、ロビーを通って、その奥にダンストイレがあるんで、そこを絶対通らないといけないんですよ。通過しないといけないんだ。これはもう不可能なダンジョンなんですよね。うん、攻略不可能だ。いや、例え出てきた、例え。例え欲しい。例えって大事なんだよ、この時に。例えツッコミ大好き、私。よくしちゃう。いいよ、いいよ、ダンジョンだと思っていくぞ。そうそう、そうなんですよ。で、その、それをどう回避しようかってなった時に、あの、2階に空き部屋があってですね、1年生みんなでその実験をしまして、あの、空き部屋の窓から出て、金網のところに、その、降りて、で、ヤクネバみたいな世界観食べられそうになってる。違いますよ、違いますよ脱走じゃん。その単位は食べられそうになってるかもしれないですけど、で、その金網ところに足かけて降りれるぞってことを一人が発見したんですね、うんうん、これだってなりました。裏技だ、裏技。そうなんですよ、裏面だ。そうなんですよ。で、それであの2階の部屋の窓を空き部屋のところから入って開けて、その金網から脱出して24時間以下のマックスバリーのトイレに行って、また金網登って入ってくるっていう外のトイレに、外部のトイレ、そうそうそう、っていうあの思い出がありまして、なんか真夜中にも外出するってなってもこれを思い出すっていう。あ、はい、ちゃんとあった。あ、じゃあちょっと最後、あの真夜中あるっていう話。オッケーオッケー。何でもあるもん、うん、何でもあるあるよ、話せないこと、うん、みんなどの曲のクロージング映像が好き？
テレビとかのね。そう、はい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 、私やっぱ真夜中テレビっ子でずっと見てるから、わかるわかる、本当にもう全部見てんの。クイズノーベル賞が始まっても私は朝ですね。暴れん坊将軍が始まったらもう4時だからね。そうね、クイズノーベル賞のあの再放送がやってる時間帯ってもう本当になんていうか、そのなんか生活が一般社会と真逆の人だけだもんね。私はあれを毎回ちゃんと見てるの。だからクロージング映像まで見届けるわけ、はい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 、見届け終わってからまた再開するとこまでも見てるから、うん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 、どのクロージング映像が好きかでみんなで話したい。ちょっと待って、みんなで話していくとか、トークテーマを発端にしたトークテーマ、あの滑らない話やってたけど、私今酒のつまみの話やってるから、あ、なるほど、みんなでちょっとあのやってるから、せっかく投げてくれた豊田さんのサイコロをずらしてもします、うん、申し訳ないんだけど、そうそう、僕はね、うん、ラジオ派なんです。そうですね、ラジオって、ね、うん、あの定派が日曜日は2時だったんです昔、そう、基本的にはラジオって平日とか、うん、あの土曜日とかは全然明けの方までやって、朝になんとかつなげるぐらいずっとやっててくれたから、そのどんなに夜更かししても、どんなに学校に友達がいなくても、そのラジオだけはずっとそばにいてくれるって思ってたんだけど、うん、日曜の夜に、うん、一番嫌な時間じゃん。確かに確かに。明日からまた学校が始まる。タイミングの2時に JOQR お聞きいただきましたのは、これは文化放送だ。JOQR って言って、なんか暗い音とともに、ピーって言って、無音になってる。すごい。マジでさ、あ、世界で俺以外の全員が死んだって。なんかクレヨンしんちゃんの大人帝国みたいな。あ、そういうこと、そういうこと。ってことだよね、多分ね。だから、クロージングトラウマなんですよ、割と。そうなんだ。そう。え、じゃあ世界でクロージング映像楽しみにしてるの私だけ。まだテレビとラジオで帰りはあると思うんだけど。本当に？え、トゥータさんの好きなクロージング聞かせてよ。え、でも、夜更かしゴーちゃん。テレ朝だ。テレ朝のクロージング映像は結構、はい、でも結構定期的に買わないですよ。昔フジテレビ鳥が飛ぶやつじゃなかった？ああ、はいはいはい、聞こえる。私結構あれすごい好きだった。絶えず鳥で居続けてくれてる。そう。最近はね、なんかこういうガジェットみたいな丸いやつがずっと飛んでるドローンみたいな全然想像できない、キッシュッシュみたいな感じで、なんか花畑みたいなところ、これ何、なんかガジェットみたいな、ガジェットって広いよ。モバイルバッテリーもスマート時計もみんなガジェットだから、ガジェットが飛んでる、ガジェットが怖い。昔鳥だったのに、昔鳥だった、昔鳥だったガジェットが、そう、今はもうあのガジェット、ガジェット、シンプルガジェット、なんか丸い玉みたいなガジェットが怖い。動いて動いて、本当にマジで見たことある人絶対わかるって。本当にやってる、それ本当にやってる。トヨさんがその寝ぼけまなこで生み出した映像じゃない。本当に私クロージング映像誰よりも見てるんだから。録画で見てるやついなくない？これ録画してるんですか？録画すごいですね。ないでしょ。何を誇りに思ってる。私ちょっとトヨさんに言われたから、今後ちょっと俺もクロージング見てみる。意識して見て面白いから、曲ごとの個性もあるんだろう。各曲いろいろ個性あるから。本当に終わりだって。トークテーマ2つで終わっちゃったな。終わりました。よかった。わけだ、せっかくちょっと用意しましたんで、残りの後はね、あの、はい、タイトルの紹介だけさせていただければ。そ、ね、れがそのままラノベの告知になるわけですかね。はい、じゃあ。新米おっさん冒険者、大凶パーティーに死ぬほど鍛えられて無敵になる。30歳を過ぎてから冒険者を目指した男の最強おっさんサーガー。トークテーマは新米でした。まあできなくはないけどね。できなくはないな。尺がわけわかんなくなっちゃうから、わけわかんない。あの頃の話とかって一番長いからね。わかるわかるわかる。だって本当に仕事始めてすぐの話とかになってくるわけです。あの頃は点々点は一番長いからやめよう。うわー、やめやめ。新入社員だった頃の村上氏の話も聞きたい。あるけども、生次回以降のお楽しみと、ね、今後ともですね、我々3人で切磋琢磨してですね、はい、トークの上を磨いていきたいと思いますので、はい、ちょっと一個だけ告知ありますんで、読ませていただきますね。はい、コミックファイヤーなんですけれども、うん、はい、作品が読めるサイトがリニューアルいたしまして、はい、最初まで基本無料で読める、リニューアルサイト、ファイヤークロスというのができました。まあ、毎日、まあ、あの漫画をですね、楽しむことできますので、ぜひちょっとチェックいただければと思います。ファイヤークロスよろしくお願いいたします。お願いします、はい、以上コミックファイヤーでテーマトークでした。それではここで HJ 文庫からのお知らせです。毎月フレッシュなインフォメーションアシスタントがナレーションを担当してくれます。スタイルキューブ所属のケイティこと奥山圭人くんでございます。どんな子？ケイティなんか餃子が好きらしいっすよ。ずーっと赤べこみたいに揺れ続けながら。そうなんだ。ダンスが上手いです。あとめちゃめちゃ、うん、ダンスが上手いよりも先に餃子の情報が出てきたね。そんな奥山くんよろしくお願いします。
今週のインフォメーション。餃子を作る時の具材はキャベツよりも白菜派です。今週もよろしくお願いします。 HJ 文庫11月の新刊情報。最強の力を手にした少年、勇者たちから美少女魔王を守り抜け。最強の魔王に鍛えられた勇者、異世界機関車たちの学園で無双する第1巻。孤高の美少女はコミュ障ぼっち？朝から夜までずっと一緒な半同居型学園ラブコメ。家事万能の俺が孤高の美少女を朝から夜までお世話することになった話第1巻。新シリーズ2作品と話題の人気シリーズが登場。詳細は HJ 文庫公式ツイッターやホームページをチェックしてくださいね。続いてはコミックファイヤー11月の新刊情報。追放された劣等生の少年が異端のスキルで無双する学園無双ファンタジー。追放された落ちこぼれ、辺境で生き抜いて S ランク大魔士になり上がる第1巻。リケジョ2人のお夜食グルメ、研究棟の真夜中ご飯第2巻。30歳を過ぎてから冒険者を目指した男の最強おっさんサーガ。新米おっさん冒険者、最強パーティーに死ぬほど鍛えられて無敵になる第4巻。詳細はコミックファイヤー公式ツイッターをチェック。以上、今週のインフォメーション、担当したのは奥山ケイトでした。ケイティありがとう。あ、テンションが急に高くなった。俺は餃子をつまんでいいし。餃子をつまんでいいし。以上、HG の方から、何餃子。お知らせでした。エンディングでーす。はい、餃子やると何の音も聞こえなくなっちゃうから。でもこれみんなやったよね。みんなやった。あとたこ焼きね。たこ焼きと餃子作れるから。これね、バナナ。何それ。フサのバナナ。フサ多くない。ドンキーコングだったら相当防げるよこれ。これ取ったら。おいマジでっていうぐらい合わさってるもん。それまで基本的に1個が浮いてるのチンチンチンってたのに。ディディもついてくるよ。おすごい、みんなついてくる。すごいでもあるよ。すごいよ。今フサになってるよ。命のスイカ増える。ディディだけじゃなくて、あのおじいちゃんのやつもついてるのやつもみんなそう。名前永遠にわかんないからね、ついてくるから。すごいよこれ。エンディングですよ。エンディングだった。これモノマネできますみたいな雑な振りもらった時に、あ、バナナのモノマネできますって。モノマネできますからね。これすぐコンパクトに動かせられる。これいいね。これいいよ。やろう。村上も使って、その、なんかこう、今難しいけど忘年会とかがまたあって、村上ほらモノマネしろよって言われたら、わかりました、特別編集部員から教えてもらったモノマネやります。急にモノマネ振られたら、ゆうまさんどうしてますか。バナナのモノマネしてるよ。私最近あのお相撲さんが、入った時に土俵入り、お相撲さんが入った時に土俵入りして現場入り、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 お相撲さん入ります。お相撲さんって呼ばれてるわ。土俵入りした時にチャンネルで呼ばれてる。みんながなんか囲んで謎の動きするやつ。あれおもろくて覚えた。違う違う違う、あれが何なのか分かってないのに真似しないで。神事だから。この動き大事な天井なんか中井くんのやるダンスみたいにやんないで。ブレイクダンスみたいな。最近あれのモノマネ、あれのモノマネ、土俵入りした後の飾り回しをしてる状態の、そうそうそう、化粧回しの状態のあれを最後、うん、皆さんもぜひぜひですね、お相撲さんのものまで宴会の際にはよろしい、持っとくと楽ですからね。ということでございまして、チャンネル登録グッドボタンよろしくね。お別れです。はい、お相手ははい、HJ 文庫準編集部員の豊田萌恵と、 HJ 文庫15周年応援隊長特別編集部員の沖優馬でした。バイバーイ。